さよなっております。ありがとうございます。はい、本日はですね、ジャクソンクルー2024年冬の陣の当選発表を行ってまいりたいと思います。おいきなり神々でしたね。クッて言ってほしい。言葉が出る。カンペあるのに。12月1日から2月29日まで応募しておりましたジャクソンクルー2024冬の陣の発表なんですが、はい、応募してありましたじゃなくて募集しておりました。はい、誰から行きましょう。じゃあまず僕からで。どうぞ。じゃあ、ちょっと待ってください。これだとあの打ち合わせとちょっと違うじゃないですか。俺が行きすぎれちゃう。ええみたいな感じになってましたよ。まず僕が選ばせていただいたのが、はい、チョビヒゲマーチンちゃんさんですね。メタルヘッド 20g ですね。ホワイトナイトですね。で着ているんですけども、ベイトがシラスだったっていうふうに言っていて、ちょうどこの小さい 20g プラスそのシラスっぽいカラーっていうのでマッチして釣られていたので、技ありの一匹だと思ったので選ばせていただきました。というわけで、この、チョビヒゲマーチンちゃんさんに送らせていただくルアーがこちらになります。ででんででん、メタルヘッドロングキャストのそのまんまイワシですね。で 22g になっているんで、メタルヘッドステイポールもちっちゃくて、より小さいベイトのサイズにも合わせられるのではないかと思ってこちら送らせていただきます。おめでとうございます。おめでとうございます。2人目なんですが、はい、ジョアリバさんという方を選ばせていただきました。この方の投稿を見ると、1枚目が海鮮丼の姿になっているんですけれども本当にあの僕お昼ぐらいに見てて美味しそうだなと思ったので、ちょっと選ばせていただきました。このメタルトライブとメタルヘッドで釣られてるんですね。多分ロックショーなんですよね、これ。で、プレゼントするルアーがこちら、ででん、メタルヘッドブレードの 30g ですね。赤金の情熱フェニックスを送らせていただきます。阿部川のトンビことナビジャニさんがですね、まあ、メーターオーバーの平間賞を取ったルアーということで、まあ、ロックショーも結構使えるということで、こちら選ばせていただきました。おめでとうございます。おめでとうございます。はい、続きましては私キムソーが行かせていただきます。はい、私が発表させていただきますのは、1人目、ロマタイさん。これはですね、多分お正月の釣果なんですけど、1月2日ですね、あの今年ファーストフィッシュはアジでした。まあ私からすれば、もう1匹目アジってことはもうライトゲームやってくださいとしか言いようがない状態ですね。なんかちょっとほんのり残念風に書かれてますけど、これは大丈夫です。ファーストフィッシュは本命です。ということで、ダニエルでアジを釣られたロマタイさんには、キムソの方からはデデン、こちらです。飛びすぎダニエルのブレードと 5g の普通のダニエル、こちらをセットにしてお送りしたいと思います。お、これを使ってさらにアジを釣っていただこうと思います。カマスじゃなくて。カマスじゃないです。アジです。ライトゲームに導こうとする、ね、そうです、そうです。これを使ってライトゲームにとってハマっていただければと思い選ばせていただきました。おめでとうございます。続きまして、リュウ市川01063、鉄板バイブでメッキを釣られてるんですけど、なんとその次の写真を見ると、まるでこう奪い合うかのように2匹のメッキが、すごいですね。ダブルヒットですか。ダブルヒット、これはなかなか珍しいレアなパターンですね。で、こちらも初釣りですね。で、暗いうちはカサゴに遊んでもらい、明るくなってから鉄板バイブでメッキ釣り、家族みんながメッキの引きを味わえたので満足ということで、今年も調子よく釣りをしていただきたい。そしてなおかつメッキもアジ、同じアジなんで、ということで選ばせてもらったルアーがこちらです。ででん、ジャクソンの名作ピンテールチューン 6g とジャクソンと34のコラボアイテムであるミジンコ 2.5g、こちらを使ってですね、まあ、メッキを釣ってもらって、メッキを釣って、メッキを釣って、アジを釣ってっていう形で、ミクスチャーの方にまた、この方も
導きたいなということで選ばせていただきました。おめでとうございます。私はですね、一人目はメイコタクシーナナ223。いいサイズのね、サワラを釣ってます。でかいですね。だから、ね、昨日よりももっと寒かった、寒さと戦いながら先週よりもサイズアップのサワラゲット。今日はアスリートのみで勝負、作戦成功かなって書いてるんで、うん、アスリート縛りのね、このサワラを狙ってたんですよ。メイコさんね、別にも投稿あるんですよ。もう一件あって、新年明けましておめでとうございます、極寒の中やっと釣れましたって投稿なんですけど、これもね、いいサイズのワラサ釣ってます。サワラにワラサですね。サワラにワラサっす。これちょっと言いにくいんです。サワラワラササワラワサ、はい、これをね、両方ともね、アスリートで、アスリートプラスの14で、ね、釣ってるっていう、同じカラーですよね、これね。いやね、結構ね、羨ましいなと思って見たんですよね。こんないいサイズのやつがね、もうね、静岡釣れなくなりましたっていう、本当に少なくなりましたね。いなくなりましたよ、ほぼほぼ。もうこの白パターンとか、そんなの何やったっけ、忘れるぐらいいなくなりましたなんで、これ、釣果ね、すごい羨ましいなと思って選ばせていただきました。そんなあなたには、なんと、なんとアスリート14ではなく、こちらの新しい新製品です。サワラ歯危ないですからね。そうですよね。なのでちゃんとね、あの皮膚層はね、いつもね、指で取ってるんですよね、これね。そう、そうですね。指でほっ、やめとこうかな。バス持ちしちゃダメですよ。バス持ちなんで、ちゃんとワンタッチロックアルミプライヤー、こちら新しく発売されたやつで、きちんと魚をね、ほじほじしてフックを外してください。ありがとうございます。ありがとうございます。続きましては、ヒロ 6.33 フィネスを使って、ヒラメをね釣ってくださってる方もいます。かっこいいヒラメですね。素晴らしいでしょ。これ以外のね、投稿があってですね、なんか2回ぐらい投稿があったんですよ、まあ、ヒラメもまたね、これ釣ってっていうのはこの人と思って、この寒い、くっそ寒い中にねこの、なんですかね、サンバイザーつけて、もうなんでサンバイザーつけるんですかね、この寒い。ピクマさんにお聞きしたいですつけるもん、ピクマもつけてるんですか。自分もつけです。この方ね、あれですよ、サンフトライブ使ってますね。そうです、サンフトライブ使ってるってことは、うん、ってことはプレゼントするからね。なんともう今回太っ腹っすよ。なんと太っ腹企画で、なんとこのアスリートプライヤーを天丼青です。はい、アスリートプライヤー、こちらの方ね、非常に使いやすいものになってますので、ぜひとも使ってみてください。おめでとうございます。ありがとうございます。と、ここまでで発表は終わりなんですが、はい、本日はですね、ちょっとご報告があります。はい、ちょっとやめちゃいます。あの、人聞き悪いです。人聞き悪いです。言い方。みんながっかり。はい、こちらですね、ちょっとカンペを読ませていただきます。はい、皆様に大事なお知らせがございます。今回の冬の陣をもって、この企画一旦終了いたします。そして、4月からリニューアルさせていただきます。まだやるの？まだやりますとですね、今までは年に4回春夏秋冬でやらせていただいたんですけど、規模を拡大します。拡大するの？拡大します。年12回。多いな。多い。1ヶ月に1回ということで、12回に分けて2024年の4月から再スタートさせていただきます。一応ですね、ちょっと詳細な内容に関しては今後ジャクソンの公式 X の方で発表させていただきますんで、ちょっとこれからの情報に目を光らせていただいて、4月からも応募いただければと思います。また今後ともジャクソンをよろしくお願いいたします。あ、俺だけですか？ちょっとこれからもイベントいますんで、ぜひみんな見てくださいね。はい、よろしくお願いします。
そうなんですね、この12回になるんで、はい、本当に、ね、当選確率が非常に上がると、うん、で今後はですね、こういう感じで3人で選んでいくっていうわけじゃなく、その月々、担当者っていうのをね決めて、X にで発表していこうという形になりますので、まあ、動画の方もね、このツリージャックの動画、の方もご覧になりつつ、Twitter の X もご覧になりつつっていう、まあ、いろんなものを見てください。いろんなものを見て、っていうことですよね。そうです。さあ、そういうことでですね、今まで長い間このジャクソンクルー何々の陣っていうのをねやらせていただいて、どうでしたか？どうでしたか？どうでしたか？まさかの。どうでしたか、北田さん。何と違うの出すんですか？こういう時はこっちに昼間やろう。手のひら返してやるから、ね、本当に毎度毎度すごいたくさんの応募がありましたよね。ありましたね、本当に、はい、もう選ぶのは大変なぐらいあったんで、本当にありがたいなと思ってました。じゃあ、木村さんはどう思いますか？そうですね、まあ、私は途中から参加していただいた身なんで、まあ、皆さんよりはこうかなり短いあれにはなってたんですが、まあ、直接使ってくれてるユーザーの方とこう SNS を通じていろいろ触れ合える感じがして、非常に楽しい企画だったと思うんで、まあ、今後ボリュームアップしたところでまたね、ね、またね、あの皆さんと、まあ、我々も楽しんで企画を進めていただければなと思います。ね、より拡大して、より、まあ、ツリージャック自体も、まあ、ジャクソン自体も拡大していきたいので、まあ、今後とも、ね、お付き合いのほどよろしくお願いしたいなと思っております。ありがとうございました。はい、すみません、ありがとうございました。